今日はあいにくのお天気なんですが、おばあちゃんの希望で海石加藤さん新潟の駅の南口からすぐ近くにあるんですが、おしゃれなお店に来ております。はい、こんにちは、おしっちゃごとおせいです。本日はおしゃれな懐石のお店に来ております。ちょっと見えないね。すごいね。たけのこ豆腐、きめかわ白魚梅肉、まあ、すごみ白あえ、ひょうたん卵、いかたけのここのめ味噌です。桜の乗ったおしゃれな料理かな。たけのこ豆腐かな。ね、うん、あ、違うかも。何だこれ。うん、細かく刻まれたたけのこが、たけのこ、この上に乗ってるのなんだろう。つくし。つくし、うん、つくしが乗ってる。たけのこがなんかつぶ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 って食感で、これが白魚の梅肉。姫川白魚梅肉。なんかカツオとかも入ってる。なんだろうみたいなものが多くて、あ、これも美味しい。なんかたけのこ、角切りのたけのこにこの目味噌で洗えてるんだけど、うん、なんか甘くて春らしい味。美味しいね。あ、すごい甘い、すごい甘い、ごまも効いたこの目味噌。じゃあ白あえだ、白あえ。こごみがすごいシャキシャキ。滑らか。はい、お次、お吸い物、アイナメヨシのわらびです。じゃあ、わあ、綺麗。すごい。手がかかってるね。あ、すごい上品なお吸い物だ。うん。大根もさ、甘い。うん。けど。追いかけてあるなんて、うん、すごいお出汁の味がする。なんかもう極力なんだろう、醤油とか使わないで、お出汁、素材の旨味っていう味だね、うんうんうん、素材の旨味を生かす味付け、うん、あ、すごいわらびが湯葉で巻かれてる。その包丁の入り方、お魚の自分でね、うん、すごい。次、さよりと桜マスのお刺身です。器がすごいね。レモンは桜マスにしょって、赤いんだね。レモンがすごい効いてる。そっか、ふんわりできる。ね、芸術品みたい。うん、とろける。だからまたやめたら連れてくる。肉厚。お次、ホタテの卵とじです。ホタテ貝の卵とじ。上、つくしですね、つくし。あ、そう、そう、つくしが入ってる。ホタルイカに茶碗蒸しみたいな感じかな。ちょっと食べてみます。あ、すごい、あ、つくしとかも入ってる。なんか、うん、やっぱ春のあれだね。なんかピリッと山椒も効いてるね。うん、ホタテにホタルイカ、ホタルイカも入ってるね。最後まで出汁が食べたい。なんかお出汁たっぷりだから、卵とじって言っても卵感っていうより、
お出汁感で。うん。私ね、ふけを水にしてみて。入れてみて。そうだね。それなのにしな。うちの旦那って今までと変わらない格好でさ、戻れるけど、あのほら、あれが入ったの、すごい今生きてるからさ、だから裸でもいいんで、あんが美味しい。裸でもいいとか、本当ね、ガーゼ美味しい。すごい、タケノコのメニューが多いね、やっぱり。ガーゼなのよ、ニシンとか、ね。でもこれも辛い。辛い？大丈夫。大丈夫。時は来なかった。なんだろう。山椒でも温度がいいよ。大丈夫。そう。仕上がっとしてない。あ、本当だ。一味かかってる。一味だ。ありがとうございます。時はなんか甘酸っぱいような味付けだね。辛みがタコが大きい。揚げ物、甘エビ新醤アスパラです。夜昼、人間変わったら徘徊しないけどね、うちの中で撮ってるからね。そしたら昨日、あ、すごい、すごいふっくらしてる。おばあちゃん、コーンちゃん、おいしい。アスパラがすごく太いね。寝てるんだわ。おいしい、幸せ。アスパラがすごい甘い。いや、アスパラも柔らかい。食感がいいよね。うん、すんごい。口の中になんか、とろける。春が広がる。お次が鯛茶漬けです。なんかもう見るからに。お出汁の色が。お出汁の色。わさびがない。あ、美味しい。最高。ちょっと半分火が通った感じのタイがまた。いい味。あ、タイがなんか、漬けのタイ。わさびやと違う。美味しいね。ありがとう。漬物美味しいね。なんかでも育ってきてるんで、やっぱり毎年こっち帰ってやってるからさ、帰ってやるか半年でも座るとやっぱ姿勢もあるじゃん。すごいグレープフルーツでいい。こんなふうに出せたら幸せって思ってる。え、いちご大きくない？いちごがすごい。うん、めっちゃいちごが大きい。いちごが本当に本当にこれこれ一つがいくらだろう。すごい大きいね。600円ぐらいしたしそうだよね。うん、栗かなんか入ってる。うん、いちごの甘さがホイップクリームに負けてない。デリーがまださっぱりしてる。果肉ゴロゴロ。まずさ、グレープフルーツがさ、こんなに皮薄いってすごくない？皮がすごい薄い。どういう種類なんだろう。あ、皮もしかして削ってるのか。削ってるよ、これ絶対。すごい。4巻。抹茶が料理長さんから直々に出されました。内緒にしようと思ってたらさ。あと相手にこれが出るわけ。ということでね、新潟の素敵なお店でした。新潟駅南口から本当に歩いてすぐだよね。なるので、ちょっとね、でも予約はしないといけないのかな。予約はしといた方がいいです、ね。予約じゃなかったらダメ。ね、もうすごいだって人気な満席だったもんね。はい、ということで予約することをお勧めいたします。はい、このチャンネルが良いと思った方はグッドボタン、チャンネル登録よろしくお願いします。これからも新潟の美味しいお店をどんどん紹介していこうと思います。大きいじゃないけど。バイバイ。